わざわざご視聴ありがとうございます。うまくもないけど下手でもないハム太郎でございます。現在骨折中ではございますが動画撮っていこうと思います。今回はね、討伐動画とかではなくハンターランクが、ね、170を超えてきたんで、まあ、どんな装備を使ってるのか、どんな装備、防具が優秀なのか、あくまで個人的な意見ではあるんですけれども、そちらの方を紹介していこうと思います。じゃあまあ前置きはこんなもんで説明の方していきましょう。とりあえず私の場合は、タッチだね。基本タッチ使いなんで、まあ、雷、水、炎、氷で、これ連撃。一応今、竜属性の双剣が装備されてるんですけども、基本的に連撃系です。だからまあいろんな双剣使ったやつにここに置きますね。で、安全弓、火力弓、まあ、ロマン殴りとロマン周知は趣味武器ですね。この2つは好きだから作ってるだけです。特に参考にしなくていいです。で、破壊王。この一番下は結構便利なんで、破壊王、まあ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 、使う人も多いと思うんで、よかったら紹介していこうと思います。じゃあ、雷からいきましょう。正直、今これが多分テンプレ装備の中で最強だと思うんですよね。はい、じゃあ雷からバンバンいきましょう。とりあえず頭。クルル、レウス、で、神王、カガチ、神王の結果が、雷属性強化5、弱徳2、見切り1、連撃1、ジャスト回避強化1、ロックオン1。まあ基本的に私はロックオンをつけてるんでこういう構成になってるんですけども、今の装備構成だと多分雷属性はこれが最強なのかなと思っております。で、太刀に関しては今、雷切り、神王だね。神王太刀が急の2ですね。あのね、最初神王側の太刀微妙かと思ったんですよ。流玉出ないから。でもただ、あの、星8の神王側を倒せるようになってくると、あのこの雷切りに関しては流玉関係なしに強化できるんで、グレード上がってくると、そう、神王側を1人で倒せるようになってくるとかなりおすすめです。そう、無駄がないですね。じゃあ次の装備いきましょう。何か質問等あったらコメントをくれたら嬉しいです。はい、水立ち、これに関してはずーっと変わってないね。うん。で、まあ先にじゃあ武器からいこうか。武器の方はまあ今1個しかないんで、ジュラトースだね。ジュラの8の5です。これはね、ぼちぼち上げようかなとは思ってるんですけども、ちょっと迷ってますね。緊急クエストが今、アンジャナフ来てて倒せないんで、まあ、上げるのもありかなとは思うんですが、一応、大型アップデートの後に考えようと思ってます。頭から、クルル、ジュラ、で、ジュラ。で、腰がリオハート。で、ドスジャグラスの足ですね。その結果が、水属性強化5、見切り3。まあ、排水防御はどっちでもいいや。で、ロックオン1ですね。やっぱね、基本的に見切り系のその会心率アップと属性強化を持ってあげる。最後にロックオンをつけてあげる。これが基本的な構成となります。これはもうずっと変わんないね。で、ちなみに防具のレベルを上げるか上げないかっていう質問がたまにあるんですけども、上げた方がいいです。余裕があれば。単純に耐久値が上がるんで。上げずにほっとくと、普通になんだ、しょっぱい攻撃？この攻撃で死ぬんかいってやつで、星9とか星8は死んじゃうんで、上げれるなら上げた方がいいですね。じゃあ、タッチ。タッチは、レウスですね。今、9の2なんですけど、このレウスたちの前、私、ジャナフたち使ってたんですよ。その時は、まだリオレウスをそんなに倒せなかったんで、ジャナフで強化していこうかなっていう簡単な理由で作ってたんですけど、無駄でしたね。はい。結局、攻撃力と属性値が物を言うゲームなんで、レウスの方を私はお勧めします。で、これね、先に見せちゃうんですけど、上にね、耳栓がついてるんですよ、これ。耳栓3がつくと、ボルボロスとかの方向が無視できるんで、おまけでついてくれるには案外おいしいスキルでしたね。じゃあまず装備の方なんですけども、ジャナフ、レウスアシュだね。で、ジャナフ、ディアブロスアシュ。で、足はクルル。っていう感じで、まあ、さっきちょっと見せたんですけども、結果の方が、火属性強化が5、耳栓3、見切り2。で、まあ、火事場はあんま発動しないけど、ロックオン。これでまあ間違いないと思います。やっぱ属性強化5詰めるか詰めないかがでかいからね。ただ、この辺からディアブロスアッシュとかレウスアッシュの素材が絡んでくるんで、もし属性モリモリにするんでしたらこれが必須となってくるんで、今のうちに回収していきましょう。まあ、最近のモンハンナーは結構アッシュ出してくれるんで、来ると思うけどね、また。で、氷たちですね。で、氷たちだけ私はめちゃくちゃ強化してます。今、氷たちのグレードが、10の2です。これは単純にディアブロスアッシュを倒したり、神王が星8を倒すためにガンガン強化しました。だから氷だけズバ抜けて強いです。で、逆にこの10の2までいっちゃうと星8神王が楽勝です。2回に1回勝てますね。3回に1回かな。うん。その辺は人の技術次第。ただ私は別に上手くないから、まあ言うて3回に1回か2回に1回ってとこです。頭から、クルル。で、ベリオ。ベリオ。ギエナ。クルルです。
その結果が、まあ水とほぼ一緒だけどね。属性強化5、見切り3。加護に関しては、立ち2個ついてるんでついてます。で、氷耐性はいらないね。不発耐性もよくわからん。で、ロックオン。まあ、有効なのは、ロックオン、見切り3、属性強化5。これが乗っかってると、まあ多分最強です。ただこれもベリオロス、残り数日になってしまってるんで、まだ何にも作ってないっていう人は、かなり急がないとまずいんですけど、とにかく、このベリオの胸、これが属性強化1、腕、属性強化2、めちゃめちゃ必須です。ぜひ作っときましょう。これはね、本当に急ぐ価値がある。そのぐらい強力です。これたちはこんな感じかな。じゃあ続きまして、まあ、連撃。この連撃に関しては、武器がね、今私、竜属性のこれつけてるんですけど、竜属性の太刀が来たら、連撃は消して、多分竜属性を作ります。現状、竜属性は詰めても属性強化2なんで、2だとそこまで恩恵ないんですよ、正直言って。なんでかっていうと、まあ、皆さんそれはもうご存知かとは思うんですが、あ、これ連撃だ。ごめんごめん。属性強化って2だとプラス100しか伸びないんですよ。5まで上げると1個上げることで150ぐらい上がっていくんですけど、2だと大して上がんないんで、だったら連撃でいいかなと思ってここは連撃にしてます。頭から、陣王が、レウス、レイヤ、レイヤ、陣王ですね。その結果が、連撃5です。で弱徳2。まあ、属性、雷属性強化はしかと、毒属性耐性もしかと、加護もしかと、ロックオン。で、まあ、この、案外に SP ゲージ加速、やってる感じ、ちょっと得した気がしますね。ついてて損はないっす。で、やっぱ連撃もね、5まで行くと、はい、30% 上がるんですよ。属性値と攻撃力を足したところに 30% らしいんで、あ、いや、これは攻撃力だけか。ごめん。攻撃力が 30% 上昇するんで、めちゃめちゃうまいです。特に双剣みたいな手数が多い武器にはすごく相性がいいんで、これはね、まだ最終的に消しちゃうと思うんですけども、いいと思います。ただ、使わんけどね。全然使わん。はい。で、立ち使いなのに弓持ってんじゃん。はい、思われると思いますが、実際、この装備がめちゃめちゃ使います。私の場合は決めてて、回復薬が、応急薬か、5個切った時点で、こっちに変わります。やっぱ、太刀でやった方が、星8とかは尻尾を切って流玉を狙えるんで、基本的に太刀を使うんですが、回復薬が減ってきて、ちょっと今日はまずいかなって時は、こっちに変えますね。これがかなりだから使用頻度は高いです。弓から行きますと、ゲイルホンダね、ディアーシュの弓。とにかく最強です。もう、皆さん知ってると思います。いろんな人が動画に上げてるから。こちらが、まあまあまあ、詳しい解説はいらんか。タメさんで貫通4が打てる。やばい武器です。レウス・アシュ。レウス。で、カガチの腕。レウスの腰。ジュラの足。その結果が、こちらですね。まあ、集中後回避距離2、弱徳2。この弱徳2を連撃1にする人もいるかもしれませんが、弱徳2の方が、弱点狙っててね、マイナス回心が発生しづらいんで、結構いいです。で、回避距離アップ、ほんと世界変わる。で、破壊は弓にくっついてるんで、もうほんとそうだね。集中と回避距離だけです。使ってるのは。めちゃくちゃ安全に狩りができます。回復薬が節約。このゲームにおいて回復薬節約はマジででかい。マジでね。マジで。で、火力弓だね。これっちに関しては、さっきよりも火力重視で作ってます。じゃあ、どんな内容かっていうと、頭から、レウスアシュ、プケプケの腹、腹服上半身で、レイヤ、ジュラです。で、発動してるスキルが、まあ、集中5。これはね、集中4にする人もいると思うんですけど、やっぱね、集中5に慣れすぎてしまった私は、5はちょっと外せないかなと思ってこっちにしてます。で、連撃が3。このね、連撃に弱徳2、または連撃3。これね、まあ、好きな人嫌いな人いると思うんですけど、私の中では、ディアブロス足の弓って、純粋攻撃力だけじゃないですか。で、1個つけただけで 5% 上昇。5% ってすごくない？そう、レベル2とレベル3で 5% 変わってくるんですけども、その 5% が逃せなかったんで、私は連撃3でやってます。だね。これは火力弓です。たまに死にます。うん。弓でも私は普通に死にます。いやーね。で、まあ、ロマン殴りって書いてあるけど、簡単に言うと、どんな殴り武器も、ここにつけられます。頭から、クルル、レウス、リオソール、レウスアーシュね。
で、リオハート、レイヤーシュってことね。で、クルル。発動してるスキルが、マジこれ素晴らしい。見切り後、弱得に、懲戒に、闇打ちはこれハンマーだからついてるだけです。で、ロックオン。普通の武器だったら闇打ちがないんで、邪魔なもの一個もないんだよね。ロックオン、懲戒心に、弱得に見切り後よ。会心率で言うと、見切りマックスで 40%。で、弱得で、25%。レベル2だからね。はい、合わせまして 65%。 弱点なければ 65%、 弱点外でも 40% で、会心が発生します。で、その会心が超会心で上がるんで 135%。 これ何にも強化しないと 125% が会心のダメージのアップ具合ですね。だから135にするだけで 10% アップ。ふー、 10% はやばいですね。で、武器に関してはここに私がいつも置いてるのはマジでハンマーです。これはね、太刀をある程度育てて、リアーシュも育った状態で、暇つぶしに作り始めたんですけど、楽しい。やっぱね、こういうゲームはいろんな装備を使うのが楽しいと思うんで、私としてはこういうハンマーとか作ると楽しいですね。で、グレード7の5で止めてたんですけど、最近は武器変更がなくなったんで、ないんですが、これほら装備。ここのところに強化って来た時、たまにないっすか？まあ、前はたまにあったんですよ。今もあるか。で、2回を間違えて、8の4まで上がりました。ちょっと後悔してます。まあでも楽しいからいいじゃん。うん。で、ここに入る武器はね、基本的にこれが私のお気に入り武器なんですけど、睡眠片手剣で、睡眠体験で、マヒハンマーだね。この3つがちょこちょこ入れ替わります。まあ睡眠片手は最近使わないけどって感じですね。これがロマン殴り。どんな武器でもセットできるんで、結構重宝します。で、これロマン集中。まあ、要は趣味武器の集中版だね。どういう構成かっていうと、間違えた。ちょっとまだこれ慣れないな。レウス・アシュ。で、レウス。ディアネロの腕。で、腰に、ディアネロの腰。あ、まあ、ディアブロサーシュか。ごめん。ついついディアネロって4、見たまま言っちゃうのよね。で、足に関してはジュラ。結果的に発動してるのが、集中後、弱得に、で、まあ、防具とか排水防具がいいとして、火事場逆恨みもいいとして、ロックオン。まあ、要は、集中後、積んだ状態のロックオン付きっていう感じだね。これのいいところは、よいしょ。これ、体験と、ハンマー。この二つはどっちも溜め技があるんですね。その溜めの段階が、すぐ溜まる。溜め打ちが早いんで、やってて楽しい。うん。ロマン武器ほど火力は出ないけど、なんかね、星5とか6とか倒すときは、これで楽しんでます。本当に趣味程度ですが、案外使用頻度は高いですね。じゃあ、最後。破壊王。これに関しては、今のイベントとかのときに重宝するね。もちろん、ディアーシュの弓で撃ち抜いちゃってもいいんだけど、やっぱほら、尻尾切りたいときとかあるじゃないですか。そういうときに、これがめちゃめちゃ重宝します。頭から、ディアネロがディアブロスアシュで、バフバロ、腕はブロスで、腰に、ディアネロだね。ディアブロスアシュの腰、これロックオンのためです。で、足でブロス。発動してるスキルが破壊王5、火事場3、まあ、加護2、KO 術、 SP 加速、逆恨みロックオン。まあ、大事なのはロックオンと破壊王だと思ってるんで、まあ、食らっちゃった場合こんだけあるから火事場も強いけどね。これ3までっていうか 30% 上昇でか、強っって感じです。これが、私の装備構成のすべてとなります。あとは特に言うことはないかな。武器で使ってるのは基本的にこっちなんですけども、逆に言えばね、途中で使わなくなった武器、育てる価値がないとか言わんけど、ってやつ。ブロスの双剣、これは別にお気に入りで入れてもいいんだけど、竜属性の双剣が来たんで、そっちを上に置いただけですね。別に悪い武器じゃないです。だ、主に太刀だね。太刀で言うと、このもったいないカガチの牙と、カガチの牙と、ジャナフシミタ2。この2つはね、もう上位互換が出ちゃったんで、まあ最初からジャナフシミタには上位互換があったんですけども、上位互換によって使わなくなった武器ですね。7の5枚育てたからもったいないけど、まあ竜玉使ってないから大丈夫かなと思います。っていう感じですかね。まあ今度からまた新しい新イベントも来るんで、また楽しんでやっていこうと思います。ご視聴ありがとうございました。ハム太郎でございます。何か質問等あったらくれたら嬉しいですが、なんか言い忘れたことないよな。ないと思うんだ。あ、そう、これなんだろうね。
今は使えません。ギルドカードかな。まあいいや。じゃ、バイバイ。ありがとうございました。